愛媛アドベンチャーツアーもついに6回目に突入してしまいました。うさぎの可愛らしい動画から始まりましたが、今回はなんとしまなみ海道の帰りの道をですね、ほぼノンストップで、ほぼ全てのロードをですね、実はカメラで撮ってまして、それをダラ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 と撮影をしたものを流したいと思います。果たしてこれにニーズがあるのか、再生回数は伸びるのか、こうご期待でございます。少しでもいいので見ていただければありがたいです。うさぎ島から戻ってきました。いや、超楽しかった。いや一泊はしたいですね。ちょっとね、うさぎとキャンプできると考えたら、またいつか必ずちょっとうさぎとキャンプをするためにね、戻ってきたいと思います。で、うさぎの餌ね、十分でした。やっぱ餌が少ないのかなと、訪れる人が少ないから、みんな結構うさぎがハングリーな感じがしたので、もううさぎの餌でもガンガン食いついてきたので、今回は良かったと思います。さあ、ここからいよいよ今治まで最後のサイクリングですね。頑張ります。はい。で、撮影開始は大三島の端っこですね。そこからついにカメラを回し始めました。途中ですね、ちょっとうつむき加減になってしまったりしたところはかなり早回しで進めますが、ほぼほぼ全部撮れてたので、これを見てですね、サイクリングロードちょっと自転車漕いでしまなみ海道を渡ってみましたみたいな、そんな感じの体験をですね、やってもらったらいいかなと思ってます。この時はもうお尻パンパンで、ケツ痛くてもう痛くてしょうがなかったので、帰り痔になるのかと思いましたが、幸い痔にはなりませんでした。で、こうやって入り口になるとですね、だいたいこの原付自転車と歩行者っていうのが入り口を橋の上はだいたい一緒になってたりすることが多いですが、でもやっぱりね、景色は素晴らしいので、もうぜひぜひもう愛媛に行ってですね、このしまなみ海道というものをですね、自転車で渡っていただければと思います。もう病みつきになりますんでね。はい。では、こちらから、もう映像と音楽のみたっぷりとお届けします。たっぷりすぎるほどお届けします。果たしてご視聴の皆様はどこまでついてこられますでしょうか。どこまでご覧いただけますでしょうか。ではご覧ください。
はい、長々と1時間近く映像を流しておりました。お疲れ様でした。ここまでご覧いただいた方がいるとは思いませんが、もし見ていただいていたら本当にありがとうございました。次回のアドベンチャーシリーズは多分最終回になると思いますが、そちらでですね、GoTo キャンペーン使っていただいて、引き続き愛媛の旅行など、愛媛に限らず全国の旅行、今がチャンスですので、ぜひお楽しみください。それではまた。